さあ始まるよ。みんなで一緒に、せーの、ミニ。はい、今日は、この、ツインクルっていう、明治のチョコレートの、卵カプセルみたいなのをこれを開けていくよ。それじゃあアンパンマンとバイキンマンも一緒に見ていこうかな。それじゃあ、開けていくよ。開け口っていうのがここにあるね。ここを、こうやって開けていくと、まずは入っていたのがシールが入っていたね。結構可愛いシールが入ってるんだね。こんな感じでいろんなところに貼れそうだね。そうだ、よし、バイキンマンのおでこにちょっと貼っておこうかな。はい、ツインクルシール。そして、アンパンマンにはじゃあこっちを貼っとこうかな。よいしょ、ぺちょ。さあみんな開けていくよ。まずはこれは12345 5つあるね。赤、黄緑かな。で青に黄色に紫だね。よし、手の上に乗せるとこんな感じね。結構可愛い感じだね。おお、落ちそうだった。はいではそれ一つずつ開けていこうかね。まずはこの赤いやつを開けていくよ。さあ何が出てくるかな。よいしょ。まずはこれを開けてみると、よいしょよいしょよいしょ。あ、出てきたね。中から出てきたのはなんかこんな感じ。可愛らしいね。これはイチゴかな、なんだろうね。なんか可愛らしいキャラクターと小さいつぶつぶが中に入っていたね。それじゃあ次は青いやつを開けてみようかな。青いやつは中に何が入っているかな。よいしょ。はい、開けてみると、よいしょ。あー、すごいすごい、見て見て、ほらコンペイトーだね。これ多分ね、お星様みたいな形してるね結構可愛らしい感じのこんなのが入ってました。はい、次はじゃあこの、黄緑色のやつを開けてみようかな。これを中を開けると、はい、同じチョコレートが入ってたね。このチョコレートをよいしょ開けると、あー、おー、すごい、中はこんな感じ。はい、あ、なんか大きいチョコレートのね、お菓子、黄色いお菓子と小さいつぶつぶが入っていたね。次はじゃあ紫をいくよ。紫はどんなのが入っているかな。よいしょ。何が出てくるでしょう。よいしょ。さあ開けてみるよ。よっよっ。うわ、なんかちょっと変わった感じかな。こんな感じ。あ、ハートの、ほらハートのなんか美味しそうなのが入ってるね。あとは同じようにこう小さいカラフルなボールのつぶつぶが入ってたね。はい、いよいよ最後だね。これは黄色いね、黄色いチョコエッグがあります。じゃあ早速開けてみるよ。よいしょ。さあ何が出てくるかな。よいしょ。あ、入ってるね。いくよ。よいしょ。うわー、崩れた。うわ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 。わ、なんだこれ。よいしょ。出てこないぞ。あ、出てきた出てきた。あ、ボロボロになっちゃったね、最後。よいしょ。かわいいなんかキャラクターみたいなのがあるのかな。これがね、ちょっと分かりにくいね。なんか絵が描いてある。あとはこのカラフルなボールが入っていました。みんなこのツインクル美味しそうだからぜひ食べてみてね。歯はちゃんと磨こうね。